さあ皆さん、ドラゴンズドグマ2は予約されましたか？どうでしょうか？カプコンが3月22日に発売する予定のプレイステーション5、さらに Xbox、 それに加えて Steam 向けのオープンワールドアクションゲーム、最新作のドラゴンズドグマ2、こちらの体験版が海外でようやく実装されまして、具体的には今回台湾で実装されました。まあ、先行で実装となっておりまして、おそらくここからですね、日本でも続々と対応することになっていくんじゃないかなと思っているんですが、一足先に台湾で実装となりましたね。で、その結果ですね、実際に試遊会が催されていたので、プレイされている方もですね、台湾の方では比較的多くなっておりますが、今のところですね、例えば日本では PV であったりとか、あと開発者インタビューだったりとか、まあ、一部のメディアの、まあ、先行プレイであったりとか、そういったところで様々なことが今明らかとなっておりますが、まあ、やはりですね、かなり好評な、結果となっているといった状況かなと思いますね。で、前作はなんとシリーズ累計で販売本数が790万本と、まあ、これね、日本では確かそんなに売れてなかった記憶があるんだけど、確か8、9割ぐらいが世界での売り上げじゃなかったっけ。なのに日本国内だとこれを、10分の1程度ではあるんですが、ただやっぱりですね、世界ではかなり人気のゲームとなっていると。で、そちら待望のですね、続編が12年ぶりに、今回、急遽発売となりまして、かなりの盛り上がりを市場では見せております。いやー、けどこれはすごいよね、ドラゴンズドグマ2。まあ、個人的な見解としては、この数字を見てもらったら分かる通り、まあ、直近で発売予定のファイナルファンタジー7リバース、まあ、ちょっとこの動画出る頃にはすでに発売しているかもしれませんが、まあ、多分それと比較すると、かなりですね、差がついて売れてくれるんじゃないかなとは思っています。で、まあ、ファイナルファンタジーにつきましては、直近の16がですね、出荷本数ベースで、全世界で300万本。なので実際に店舗で売れた数としましてはもっと少なくて、まあ、実際どんぐらいなんだろうね、250とか、まあ、200はさすがに超えているとは思うんですが、まあ、大体それぐらいですと。で、これっていうのがダウンロード版とかパッケージ版とかもろもろ含めてそれぐらいなので、まあ、正直ね、もうすでになんか16と比較してもドグマ1の方が売れているといった状況ではあるんですけど、ただやっぱり世界でかなり売れる傾向にこういったゲームってあるので、まあ、多分ファイナルファンタジー7リバースと比較しても相当売れることになるんじゃないかなと思っています。で、まあ、7リバースもですね、正直予約本数とか見ているとその16より、下回っている状況ではあるので、まあ、正直、まあ、出荷本数ベースではもしかすると300とか400万とかいくかもしれないけど、実動、まあ、実際に売れた本数で言うともっと少なくなるんじゃないかなと思いましたね。で、まあ、このドグマ1のどこがすごいかっていうと、まあ、これですね、出荷本数ベースではなくても実際に店舗とかで売れた本数とかがですね、まあ、結構前に発売したゲームなので、ほぼほぼね、そこまで差異がないのかなと思っています。なんで純粋に売れた本数が790万本となっているので、まあ、それを考えると相当すごいよね。で、今回ですね、エルデンリングの追い風であったりとか、で、あとそのモンスターハンターの新作かな、良くも悪くもワイルズと、まあ、結構食い合うんじゃないかといったことが言われてましたが、ただその発売の時期っていうのがかなりずれているので、カニバルこととか食い合うことはないんじゃないかなと思っています。なのでね、このドグマ2単独でも結構売り上げをね、伸ばすことになるんじゃないかなと思いましたね。まあ、それこそ1000万本超える可能性もあるんじゃないかな。まあ、そんなところで、このゲームっていうのは、まあ、剣であったり魔法であったりとか、そういったものが登場する結構ですね、王道ファンタジー系のゲームとなっておりまして、まあ、良くも悪くもそんなになんかイレギュラーがなくて、まあ、世界観もしっかりとね、作り込まれているので、なんかそんなにギャップがないと思うんですよね。なので、例えばこういうね、イメージじゃなかったとか、こんなつもりじゃなかったとか、なんか思ってたんと違うっていうことはないんじゃないかな。まあ、そういったところで、まあ、結構ですね、ユーザーの満足度とかも高まりそうな感じがしますよね。で、まあ、発売まで残り1ヶ月程度となっておりますので、まあ、多分カプコン公式からですね、どこかのタイミングで大きな情報とかが、まあ、多分発売の2週間前ぐらいかな。まあ、それぐらいの時期に、出てくるんじゃないかなと思いました。いやー、けどどうなんだろうね。あと、まあ、待機間につきましては、台湾とかでですね、すでに遊ぶことができますが、まあ、日本でもですね、おそらく展開されるんじゃないかなとは思ってはおりますので、
まあそういったところではどうなんだろうね。まあもしかすると来週ぐらいにね、発表がある可能性もあるのかなと思いました。今そんな感じです。で、あとですね、以前の動画のコメントでもついていたんですが、ドラゴンズドグマ2は任天堂スイッチ向けに出ないのか、なんで出ないんだみたいなことがですね、結構言われておりまして、まあここに関しましてはですね、正直何とも言えないところではあるんですが、まあ、単純に、グラフィック的なところとかスペック的なところで、ちょっと任天堂スイッチで、遊ぶことが難しいんじゃないかなと。まあ、これ本当に根本的な話になりますが、まあ、そんな感じがしますよね。で、今、任天堂スイッチの次世代機、まあ、これ本当に出るのかどうかわかりませんが、まあ、そちらも件ですね、もしかすると今後開発があるかもしれませんが、ただそちらに関しましても任天堂から特にですね、まあ、例えば任天堂スイッチの次世代機、ないしは純粋な次世代機を出すみたいな情報ももちろん出てないわけだからさ、まあ、机上の空論になってくるのかなと思いました。まあ、もし出るとしても本当に2025年とかになるんでしょうね。まあ、任天堂向けのハードとしましては、ただやっぱり任天堂向けのハードというか任天堂スイッチかな、まあ、今もねなおかなり勢いがある状況で、やっぱり任天堂スイッチでもどうにか遊べるようにしてほしいという要望がかなり強いみたいなんですが、まあ、現実問題としてちょっと難しいんじゃないかな。まあ、特にね、ホグワーツレガシー、去年のこの時期かな、出たゲームかなと思っているんですが、まあ、あのゲームもですね、時間差で任天堂スイッチ向けに出ましたけど、まあ、やっぱりプレステ5向けの、ホグワーツレガシーとスチーム向けのホグワーツレガシーと比較すると、まあ、かなりチープな、内容に収まってしまいました。まあ、正直、至るところがちょっと、完全なが劣化版なんですよね。まあ、グラフィックだったり至るところが。で、今までね、プレステ5版であったものが、スイッチ版ではなくなっていたりとか、まあ、そういったところも見受けられたので、まあ、やっぱりどうせプレイするんであれば、絶対プレステ5とかスチーム向けの方がいいんじゃないかなっていうところと、まあ、任天堂スイッチ向けはね、いろいろな意味で難しいでしょうね。はい。まあ、そんな感じですよ。まあ、ドグマ2もですね、発売日が迫ってきましたので、もし何か続報がございましたら、まあ、取り上げていきたいと思っているんですが、まあ、ちょこちょこですね、公式からも武器とか魔法とかの、ショート動画みたいなものが、公式の YouTube チャンネルかなっていったところで、公開されておりますので、まあ結局なんかこのゲームってどういった立ち回りができるのかとか、武器の特性とか知りたいっていう方はそういったところでも確認できるので、まあ、もし気になる方はそちらも見てください。まあ正直ね、ドグマ2、日本人向けではあるとは思うんだけど、まあ前作ドグマ1もそんなに国内で売れてないので言うほど、まあやっぱり世界での需要っていうところは高まっているものの、日本で受け入れられるかどうか、どこまで受けるかどうかっていったところでしょうかね。はい、まあそういったところで一旦動画終わりましょうか。お疲れ様でした。